さん上がってきました。このように沖にあった生けすを岸壁のところへ持ってきまして、そこから活魚車に積み込むわけですね。この大きな柄ですが、これを下ろしまして、そこにもう網ですくってどんどん入れていくと。うわすごい、ふぐふぐ、これ入れていくんですね。もう勝手に入ってる。鮮魚車というのはそれぞれ魚種によって水温とかいろんなものが違うんですが、トラフグを乗せた鮮魚車がこの後市場に運んでいきます。以上、伊万里からお伝えいたしました。